Thank you.
いや、やっぱりシクロは楽しいなと思って、まあ楽しみながら走ってました。60分楽しかったです。ロードレースをやってて、それでまあ進化したっていうのと、まあ、トラックでパワーがついたっていうのはあるんじゃないかなと思います。お疲れ様です。信玄が60分っていうのは知ってました？知らなかったです。いついなくなるんだろうなって。いやでも特に何も言われてなかったから走るんやろうなっていうのは思ってたんですけど、とりあえず全10周で序盤5周ぐらいはパックやったんですけど、多分信玄は抑えてて、
で残り5周の、子供のヘアピンつづらで下った後で一気に仕掛けて、まあついていけずそのままっていう感じですね。どうでしょうね。まあでもコースコンディションも良かったし、体も動いてたんで、まあまあ良かったかなっていう感じです。多分信玄はちょっと実力的に勝つのは厳しいのは分かってるんで、まあ村田さんとか、あの関西ローカルのメンバーに分かってたんで、まあまあよしかなっていう。疲れましたね。今シーズン初めてだったんで、まあ、ペース、どうかな思ったけど、まあ落ちずには行ったんですけど、ただ後ろ越山さんがずっと同じ差で行ってたんで、なんか僕遅いんかな思いながら、まあ足りなかったけど越山さん早いな思いながら走ってました。今日は全然無理だったんで、離されるぐらいだったんで、今シーズン勝負なるかなまあちょっとあと2週間ですけど、まあ頑張って、まあ1回ぐらいは勝てるように今年も頑張りたいと思います。はい。